問題,4問題4では絵を見ながら質問を聞いてくださいそれから正しい答えを1から3の中から1つ選んでください1番 1> このスカートが気に入りましたが買う前に履きたいです店員に何と言いますか 1, 1あのー、これ履いたらいいですか 二。2> 2あのー。これ、履いてみてもいいですか。三。あのー。これ、履いてみればいいでしょうか。二番。宿題のレポートを忘れました。先生に何と言いますか。一。すみません。レポートを明日出しましょうか。 2. すみません、レポートを明日出すことにしました。三、すみません、レポートを明日出してもいいですか。三番、学校で友達に明日のことについて聞いています。何と聞きますか。一、明日も学校へ行く。 二。2> 2明日も学校に来る。三。明日も学校に通う。四番。富士美術館に行きたいです。バスの運転手に何と言いますか。一。すみません。このバスは富士美術館で止めますか。二。 すみません、このバスは富士美術館に泊まりますか三。すみません、このバスは富士美術館を泊まりますか五番今、体の具合が悪いです。午後から帰りたいと思っています。上司に何と言いますか一。1> 1 すみません、体調が悪いので、午後帰らせたいんですが。二、すみません、体調が悪いので、午後帰らせてもよろしいですか。三、すみません、体調が悪いので、午後帰らせていただきたいんですが。六番、友達に 30分くらい辞書を貸してほしいと思っています何と言いますか 1, 1ねえちょっとの間それ貸せられない <S 2, 2 <S ねえちょっとの間それ借りられない3ねえちょっとの間それ使わせられない 「7番」「課長に書類のチェックをお願いしたいです」「何と言いますか? 1> 1」「1課長すみませんがこれをごチェックしてください」2「2課長すみませんがこれチェックしていただけますか? 3」「3すみませんこれを課長にチェックさせたいんですがよろしいですか?」 8番図書館で辞書を借りたいです。何と言いますか 1, 1すみません。この辞書は貸し出しできますか 2, 2すみません。この辞書を貸し出してもいいですか3すみません。この辞書を貸し出させていただけませんか 番、電車に乗る場所を確かめます。駅員に何と言いますか1 1> すみません。大阪行きは5番ホームでいいでしょうか <S 2> 2 <S すみません。5番のホームは大阪行きでいいでしょうか <3 S 1> すみません。大阪行きはホームの5番でいいでしょうか 10番、上司にレポートの締め切りを1日延ばしてししいいとと頼みます何と言いますか。す言か締め切りを1日伸ばしてもよろしいでしょうか2締め切りを1日延ばしていただけないでしょうか3締め切りを1日延ばしたいと思うのですがいかがでしょうか 11番同僚が会議が終わる時間を心配しています。何と言いますか 1, ?1 大丈夫、2時では終わるよ。2, 2大丈夫、2時まで終わるよ。3大丈夫、2時には終わるよ。 12番病院に来ました。初めてのところです。何と言いますか 1, ?1 すみません。初めてなんですが、どこに伺いますか ?2, 2すみません。初めてなんですが、どこに行けばいいですか ?3 すみません。初めてなんですが、どこに行くのがよろしいでしょうか 13番読めない漢字があった時先生に何と言いますかすみませんこの字は何と読むんでしょうか 2> 2よろしかったらこの字の読み方を私にお教えになりませんかすみませんこの字が読めないんですが先生はお読みになれますか 14番別のサイズがないか店員に尋ねます。何と言いますかすみません。これの M サイズはありませんか 2> 2すみません。これの M サイズが欲しいです。すみません。これの M サイズは持ってませんか 十五番先生に荷物を持つことを申し出ます。何と言いますか 1, 1先生、それお持ちしましょう2先生、それ持ってあげましょうか3先生、それどうぞお持ちください16番 友達が気分が悪そうです。何と言いますか 1, ?1 なんだかつらそうだね。大丈夫 <S ?2, 2 <S 顔色が白いね。病気じゃないの ?3 体が悪いみたいだね。元気出して17番 コンサート会場で、あなたの前に大きな帽子をかぶっている人が座っています。何と言いますか ?1、1> すみません、帽子で前がよく見えないんですが。2>, 2、あの、よろしかったら、帽子をお脱ぎになりませんか ?3、すみません、どうか、ここで帽子をかぶるのはやめてください。 18番「課長にお願いしたいことがあります」どう言いますか?「1」「すみません今日はもう帰らなければなりません」「実は急に祖父が入院することになったんです」「2>, 2」「申し訳ありませんが急に祖父が入院することになりましたから今日は帰らせていただきます」3 あの、実は今日、急に祖父が入院することになりまして、これから帰りたいと思うのですが。